どうも和国です、本日も戦国ふぶ、やって今日の内容なんですけれども、何をやるかって言いますと、こちらですね、吉野院、こちらの、武器覚醒ね、武器覚醒やっていきたいと思うんですけど、それと合わせて今ね武器鍛冶来てると思うんですよ。でこの武器鍛冶ね、この武器鍛冶の、専用武器のねリセットについて少しね解説していきたいと思います。ということで最後までお付き合いよろしくお願いします。でまず、このね吉野院の、武器覚醒ね、されましたよっていうことで、友人の方からねあのお話しいただきまして、でちょっとね動画に上げさせていただければと思いますので、よろしくお願いします。その方はね、丸茂兼俊さんっていう方ですね。丸茂兼俊さん、こちらの方ね、非常に、お強い方なんですけれども、前からね、友人で、挑戦などね、させていただいたりっていうのあったんですが、今回は吉野院のね、専用武器ね、覚醒されたっていうことで、ちょっと見ていきたいと思います。私の方はね、今現在だと、まあ、そんなね、編成の変更はないんですけれども、よいしょ、こんな感じかな、ということで、やっていきます。はい。で、いらっしゃらなくなってる。あれ？ははは。ちょいがいらっしゃらない。なるほど。ちょいいらっしゃらない。丸本さん、すいません。普通のこう、友人挑戦をしてね。まあ、結論から言うとね、ちょっと待って、出てくるかな、この後、いや、いらっしゃらないかな、多分出てこないかな、だって物理な感じはないもんね。ということで、ちょっとすいませんね、これね、戦闘させていただいてたんですよ。ちょっと待ってね、そしたら過去なんですね、まあ、最近ね、負けまくりですね。こちらかな、ちょっと再生させてください。あ、吉野院いらっしゃった、ごめんなさい。じゃあこちらのねちょっとね戦闘のねやあれからねやらせていただこうと思います。はい、吉野院のちょっと確認させていただくと、武器覚醒をするとこうなるんですよ。ターン開始バス数最多の敵みたいに動揺状態を増やす。今までね前のやつに 45% だったのだったのが、敵部隊マックス3というふうに言われますね。私強尿入れてますから、でね強尿の動揺が多分じゃないっていうのはあるんですけど、ここに関してはここに関しては攻撃が最上位だから、まあ、ちょっとね被る可能性はある。マックス最大のやつが攻撃最上位にして持ってるんですね。被ってきちゃうかなっていうのはあるんですけれども、よいしょ。そう、まあどうかな。まあ同じくなんですけれども、バフ数と、あとね、味方、軽略 45% の防壁効果があるんですけど、もうね、見るうちにやられてしまってるんですけど、まあ吉野院の専用武器がこういう感じですね。まあ非常にいいよということで、まあ今回ねやっていくんですけど、まあ誰のこう前に置いていくかっていうね、まあそこもポイントになりますね。で今このいるねおじいちゃん信長に関しては、まあどちらかというとねちょっとダメージを受けたいんですね。ダメージを受けて魔王モードになりたいっていうのがあるので、まあその視点で考えたら、まあおじいちゃんもね魔王モード強烈で赤ノブと義経かな、そこを守ってもらうっていうのがいいのかなっていう気はちょっとしますね。はい、もうねもうやられまくりですね。うん、いやお強い、お強いですね。いやこっからねおじいちゃん頑張ってるんですけどちょっときついですね。であとやっぱりねここがまあこれ同時にでもありますけど、この限定の織田信長マジですよ、本当に強い、めちゃくちゃ強いですよ。じゃあねこれにうまくどういうふうに、あと動揺かからないんですよね。まあそれがきついね個人的にはね。じゃあ動揺で止めることもできます。お、そろそろ
うわーやられましたっていうこと、ありがとうございました、ありがとうございました、吉野院ね、マモさんありがとうございました。吉野院の、専用武器のね覚醒のあれをお送りしたんですけど、じゃあこっからね私の方もちょっと作っていきますよってことで、武器鍛冶でまずねここねリセットかけます。ここねここ、だから国友さんでここリセットかけられるんですけど、これねリセットかけるとどういう風になるかっていうと、ちょっと待ってくださいね、これじゃ分かりづらいか、こっちで見ましょう。何かっていうと、この専用武器覚醒してるものをねリセットかけるよ。まあ専用武器普通にねリセットしちゃえばレベル4であればレベル4でこうランダムでね、持ってないやつ手に入るんですけど、ポイントはねこの専用武器を覚醒してた場合、どうなるのっていうと、ここですね。忠勝に関してはこれもうね5つね全部開けてるんですよ。まあもともとね本田忠勝めちゃくちゃ重宝してたんですけど、まあなかなかね SSR の、武装がね出てこないっていうのがあって、あ、まあ、結果的にねほとんど今は副将にしちゃってるんですけど、まあ、まずねこれ見てもらうと分かるんですけど、石ね、石、この覚醒するための石で、これが結晶とね普通の石があるんですけど、これ普通の石に関してはここ例えば使ってるの30使ってるんですよね。でもう一個ね、結晶、これかな結晶。で、今日ね、いろいろ私もちょっとわかんないところあってね、空将の、お家の皆さんにちょっと質問させていただいたら、もう皆さんね、もう温かいですよ、お家は。すぐね、アドバイスいただいて、お家のね、結晶に関しては、まあ、無料でもらえたりしますんで、リセットでね、戻ってこないと。で、普通のこの石に関して戻ってくる。だから、専用武器、覚醒してる武将を、この武器鍛冶の国友さんとかでリセットするときにはそこをよう確認してください。そうしないと、例えばだけど今これね5つ専用武器覚醒のためにこう、石使ってるんですけど、これは戻ってこないの、この8はね。要するにでこれの残りのここは全部ね戻ってきますよっていう、まあそういうようなね内容になります。なんでまあそれを踏まえてそれをね確認した上で専用武器のねリセットは、かけるようにねしてもらえるといいのかなと思います。ということでかなりね石戻ってくると思うんで、まあそれだけあれば、吉野院ね、西洋武器覚醒できるかなと思いますんで、まあもったいないってお声もあると思いますが、まあ YouTuber ですから、はい、やっちゃいますよということで、これね忠勝、はい、なんでこれ専用武器もなくなりますんで、そこはねご注意くださいね。まあちょっと名残惜しいですけど、まあ今のところ使いはしないかなっていうのあるので、うん、だって他にないもんね。ちょっと待って一応見てみる。武器覚醒してる道さんとかもね計略パーティーで使う可能性あるしね。サコン、そうでね、サコン見てみたんですよ。サコン見てみたんですけど、まあサコンの方がある意味使わない、なんとも言えないね。あのね専用武器覚醒の能力だけで言ったらサコンなんですけど、まあサコンねちょっと見てもらえば分かるんですけど、どこ行った、いた、見てみる。こういう感じなんですよ。まず例えばね、ここは30だからこれ30戻ってくるんですけど、こことここがダブルで戻ってこないの。だからそうするとちょっともったいないかなっていうね、ああいうのがありますんで、そうサコンやめたんですよ。ということで忠勝すまない、君をリセットかける、君の専用武器をね、リセットかけますということで、はい、忠勝よいしょいきます。はい、どう帰ってきたね、おいしいね。島津義久、ちょっと待って、これ持ってんのかな。はい、持ってないね。これ誰、なんかすげえいかついの出てきたけど、物理ダメージプラス 20% あって、うん、まあ使わんね、まあ使わん、まあそれはいいとして、今のでね、じゃあもうめちゃくちゃ戻ってきた。86個だってやばいね。
でもやっぱ蜂はね戻ってこなかったね。もともとねここお石の結晶に関しては蜂だったんで変わってないですよ。うん、っていうことでね、はい。じゃああとねちょっとここの戦いに関してはちょっと武器ないんで変えないと、このねおじいちゃんの攻撃がねはちゃめちゃ下がってるんで、ちょっと待って、ここの入れ替えだけ絶対忘れそうだから、サコンと変えるか、はい、ちょっと忠勝の武器は考えます。はい、ということで、よいしょ、ここサコンにしてね、こうすれば3556ね、はい、 OK。 じゃあ、吉野院ね上げていこうかい。もうね結構使っちゃったんですよ。もうね見てもらえば分かるんですけど、見てほら 55% まで来たよ。だから相当失敗繰り返したね。うん、だからこれ武器鍛冶の方がお得かもしれない。小判使うけど、小判使わないのか、武器を溶かしてあれか、どうだろうね。あっちはあまりやったことないんですけど、こっちもね確率でねボーンって 5% とかでもね来るときはもちろん来ますんで、確率なんでね。ということで、はい、じゃあ吉野いきます。強化来い、失敗 65%、 強化来い、失敗。やばくない？これちょっと待ってよ、ふざけんなって。ああすいません、暴言が出ちゃいました。いやこれね、だって 75% いくよ、やっとなったよ。 75% までかかったよ。どうなんですか。いや確率だからね、まあ言っちゃえば2分の1より、まあ 60% の確率だからさ、外れることあるから、まあ皆さん見てもらってたと思うんですけど、外れることあるから、マジで。ということで、はい、ここは防御上げていきたいね。でこう、あ、切り替えようかな、切り替えよう、消費アイテム切り替えます。ということで、これ使ってまずここ上げて、でこっちの防御はもう仕方ないね、これ使おうね。うわー、もったいない、16使っちゃった、もったいない。はい、じゃあこれで、覚醒になります。いきます、ほい、ありがとうございます。はい、これで吉野院の専用武器が、覚醒しましたと。まあ防御結構上げられたからね、いいかなと思うんですけど、これついてるのがねえぐいのしまって、これと変えよう、えぐいのちょっとね物がなさすぎる、計略とかね。さて、これとここもねないんですよ、マジで。ちょっと待って、これで強化しよう。やばいね、もう武器不足とね、馬もないね、あまりね。で、あとやんなきゃいけないのは、さっきのこの忠勝のこれ強化しなきゃいけないけど、アイテムないんだよね。あ、やべ、3台をつけるのがねえわ。これじゃあ3台を稼働しないね。っていうか、もうやばいね。本当に、ちょっと溶かしすぎましたね、いろいろ。まあこれでちょっと吉野院入れて、またね、ちょっといろいろ編成ね、あれしていきたいなと思いますんで、また動画ね、上げていきたいと思います。まあちょっと長くね、なってしまったんですが、丸本さんありがとうございました。今回は、吉野院のね、専用武器覚醒、完全覚醒。で、完全覚醒させると、あ、まあこんな能力ですよっていう検証と、で、あと最後にね、武器鍛冶ね。で、その中の栗友さん、扱うとこんな感じですよっていう、まあそういったね、動画でございました。最後までね、ご視聴ありがとうございました。また動画上げていきたいと思います。よかったら、いいね、チャンネル登録、励みになります。よろしくお願いします。ということで、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。